水面から差し込む光の筋、そして抜群の透明度の高い海、断崖絶壁の地形はただ漂うだけでもとっても気持ちが良いです。それが石垣島の水中世界です。今年の2月は晴れた日が多いです。例年であれば曇ったり雨が降ったり波ありコンディションの日もあるものですが、今日も水中世界はシュノーケル日和です。今回のツアーリクエストは水深5メートルぐらいの素潜りを楽しみたいですとのことで伺っております。少人数で行うツアーはリクエストベースで進みます。1本目は水深3メートル前後、浅場ポイント、そこにはサンゴとお魚さんワシャワシャに向かって突撃素潜りドボンです。まずは浅場でスキンダイビングを楽しんだら、2本目は深場ポイントです。その風景は全てが神々しい水中世界です。ゆったりと泳いでその風景を楽しんだら、さらに攻めの姿勢で楽しみましょう。岩と岩の隙間をドボンと素潜りです。トンネルを通過後、一気に視界が広がります。その景色は潜った人にだけ与えられる、見ることができる景色の一本ですね。そして行けるところまで行く覚悟の一本です。非日常の世界、すべてを忘れて目の前の景色に没頭、軽やかに潜って楽しんでいただきました。あ、幸せを呼ぶ黄色のリチベラさんを発見。今日は宝くじを買いに行きましょう。2月でも石垣島は海を楽しめます。むしろ冬の水中世界はまた夏とは違った世界を楽しめます。せっかくの石垣島、海を楽しみたいという方、お気軽にご連絡ください。